はい、パッドレトロゲームチャンネルです。今日はですね、電車でこうプロフェッショナル試合をやっていきたいと思います。かなり難しい路線ですね。7回目ぐらいかな。景品特選快速103系ですね。通過反対の運動もあったんだ、景品特選。あ、曇りか。曇りになったね。3番線、電車が発車します。ご注意ください。さっきね、雪が降ってた。出発進行。さっき雪が降ってて、何回もやっていくとね、なんか雪降ったり、曇りだったり、雨降ったりとかね。7回もやり直してるから。7回目だから6回か。これがね、難しいのなんのって。この電車は京浜東北線快速大宮行きです。上野までの途中の停車駅は田町、東京、秋葉原、上野です。次は田町に止まります。まあ、こうやってちょっと古速な手を使ってノッチ1、2にして、こういう感じでやっていけば2でも上がる、落ちるってすごいね。2で3に、まあこういうふうにやっていけばいいでしょう。で、下り坂になるので、ちょっとピーチを使う。新橋有楽町へのお客様はこの向かいの山手線にお乗り換えください。これが難しいんだよな。どうすればいいかって、この辺にして、P8 にして、あ、P7 か、 P7 にしといて。あ、でもこれ曇りだから、降ってないからあれなんだ。あと5秒。3秒か。まあいいや。3秒。1メートルオーバーしただけで3秒減点食らうっていうのがね。1番線発車します。ドアが閉まりますからご注意ください。出発進行。まあこれで警笛ボーナスない。ここは汽車で5方式でね、汽車で5は確かこの京浜東北線の路線トレインボーナスで2秒もらえんだっけ。何キロ出すかだよね。60、この辺が基本になってくるのかな。一応70キロぐらい出しといて、まあ70、そんぐらいちょうどいいと思うんだよね。で、浜松町通過。あれ、ダメか、浜松町ボーナスくれない。3、2、1、はい。で、新橋240で65。240で65。ちょっとスピード落とすか。まあ50キロくらいでちょうどいいと思う。
こんな感じでどうでしょう。ちょっとスピード出しておいた方がいい。新橋に通過。新橋はもらえる。あと10秒。8、7、6、5、4、3、2、1。あ、ダメ。ダメか。次、有楽町。制限45。あと30秒。お、時間だね。有楽町、あ、これ遅れるな。ちょっと遅れるね、これ。3、2、1、2秒遅れるか。東京までは行くんだけどな。3秒か。感じで、もっと2にして、まもなく東京を280秒。関西のお客様はホーム向かいの山手線にお乗り換えください。ねじ、ここあれなんだよね。まあ、もう絶対時間がないから、東京まで行ったの初めてです。あ、4センチ。これでエクセレントくれたらね、ここでエクセレント出たら面白いけど、だいぶ楽です。これボーナスゲームまあこんな感じで、あ、7秒、これ助かるんで。8秒、7秒だから11秒。あ、10秒か。あ、そっか、 3+7 の計算ができなくなっちゃった。3番線発車します。ドアが閉まりますからご注意ください。出発進行。ここもなんか警定希望の作れるね。ここがね難しいんだよね。490からこの辺で出しといて、もうここでもう65でしょ。で、200m だから。ここで。タンダー通過。こんな感じかな。くれっかな。2秒くれたか、痛いな。これで、お、新幹線マックスだよね。あれは何系だろう。お、スーパーサーだっけ。まもな
く秋葉原、秋葉原です。御徒町へのお客様はホーム向かいの山の手線にお乗り換えください。秋葉原電車。あと10秒。あ、ここ余裕があるな。3。あ、7cm だ。E7 だ。これなんか急に簡単になったような気がするんだっけ。気のせいか。1番線発車します。ドアが閉まりますからご注意ください。出発進行。秋葉原、まあちょっと油断できないけどね。これ雨とか雪でクリアした人すごいな。まあ60キロくらい出しといて。60キロで大丈夫だと思うんだけど、60キロ今日ちょっとで。御徒町ダメか。通過。あと10、9、8、7、6。あ、いい。まあここはもう慎重に運転していって、103系がこんな見れるのもいいね。ゲームといえども、ね、もうここでブレーキかけちゃう。上野です。続いて隣、日暮里。白くなった。お客様はホーム向かいの山手線にお乗り換えください。ここでブレーキかけちゃう。ちょっと早いか。あ、でもなんかちょっと実感は、あと15秒、あと10秒。21、トップ1秒。ああ、よかった。汽車で5よりは楽かな。まあ、汽車で5金星で取った思い出がありますからね。それに比べたら、まあ、こうやって振り返ってみればね、まだいい方なんですけど。お、すげえ。タイヤほとんど守ってないけど。おー、94点。で、エンディング。
じゃあ名前登録して終わりです。もしくはこれとか、あ、そうだね、ニューコントローラーでやる。これでいい。おめでとうございます。乗務完了です。まあこんな感じですね。これで金星取れてるでしょう。まあこれセーブして終わりか。上書きしてよろしいですか。はい、どうぞ。セーブ中です。セーブが終了しました。まあこれで金星が取れてるはずです。はい、まあ取れてますね。はい、まあこんな感じで終わりにしたいと思います。ありがとうございました。